別府市亀川商店街から留学生を支えるお父さんお母さんと出会いました。今夜も見どころ満載、瞬間さんチャンネルスタートです。路地を抜けると風を感じる、通りを歩くと街の顔が見えてくる。何かをするには訳がある。今回は別府市亀川商店街からナンシオンの商店街を歩いていると早速気になるものを見つけました。広場の池に狛犬ならぬ狛亀様が。亀川らしい何ともユニークな光景。この狛亀について近所のタバコ屋さんに聞いてみると、こんにちは、あれどうか、それどうぞ。これ3人分いい。手渡されたのは六角形の小さな板。駒亀と一体何の関係が。足の上から投げて、あの鴨の背中をこういう何じゃあれに入れれば一番いいんだ。なんかあの自分の思いを込めてですね、ちょっと行きましょうか。ということで再び広場へ。梶原タバコ店で販売しているこの祈願兵を駒亀に向かって投げ、見事甲羅の中央に乗れば大吉ということらしいのですが、願いを胸にいざ運試し。残念ながら失敗。せっかくなので梶原さんにも投げてもらうことに。なかなか難しいですね。ちなみにあのお父さん成功したことあるんですか。成功はしたことない。やっぱり今見たら調子が。古くは湯治場として栄えた別府市亀川。小さな商店が軒を連ねる亀川商店街は懐かしい下町の風情を残す昔ながらの商店街です。ここはもうね、大型店に若い人はみんなシャッと行くでしょ。一軒一軒お買い物って今の時代に合わないからね。商店街の店主さんの今日は道路に出て出ちゃうのは店主さんのよ。戦後間もなくに創業した佐藤ボタン店。色とりどりの手芸用品が所狭しと並びます。昔に比べお客さんの数は減ったそうですが、地元の常連さんたちに今も変わらず親しまれているお店です。針は何の針針、はい、はい、これキーホルダー。亀の、そう亀になってる。一応これお母さんが、そう、あ、可愛らしいですね。頭、足、尻尾。あの五円で作ってます。五円銀貨。五円の周りにこう巻いてるんですか。そう。で、いかが評判。ご縁がありますようにと願いを込めて。亀川のお土産として親しんでもらえればと一つ一つ手作りしています。あの元気な感じにすることになってますけど、いつどうなることやら。さらに商店街を歩いていくと、あ、こんにちは。あ、こんにちは。こんにちは。こんにちは。お仕事中すみません。あ、ちょっとよろしいですか。いいかな。はい。大丈夫ですよ。どうぞ。亀川商店街で30年にわたり親しまれている美容室ポニーテール。この日のお客さんは亀川に住むバングラデシュからの留学生。普通の美容院なんですけど、 APU は2000年できてからなんとなくね、この近くにもたくさんのお客さんが住んでるから来てくれるんですよ。あの近藤さんはあの英語もできる人って、もう面白い人です。いつもここに行きますね。そう、うちは今留学生さんだから来週で1500円で切ってるんですけど、それでも高いよね。それは大丈夫だ
内緒で、ゆうちゃんに内緒で大丈夫でしょみんな知ってますから近藤さん夫婦は立命館アジア太平洋大学の開学以来留学生を家に呼んでは交流を深めてきました。今ではその人柄を慕って多くの留学生が店を訪れます。日本のご飯で何が好き？日本のカレーとか食べたことある？はい、ありますね。違うよね万能ケチャーは違います。違うねちょっと甘いと思います。ちょっと甘いでもうね、13年経ったんですよ、ピューさんができて無職にあげる、なんか初めての頃の珍しいっていう感じはちょっと忘れてしまいました。いて当たり前近藤さんは留学生の生活をサポートしようと自宅裏の古い下宿を改装して格安のアパートをオープンしました。現在はスリランカやベトナムからの留学生が暮らしています。ちょっと階段が急ですけどすいません。ヤッホー、こんにちは。スリランカからの留学生ラハニさんの部屋にお邪魔しました。この部屋の住み心地っていうのはどうですか？ Very convenient. わお。近藤さんはどんな人ですか？フューチャーハートなんです。あ、そうそうこれスリランカの今日でカレーから来てるの？わお。この日のランチはスリランカのチキンカレー。味の決め手になるのはたっぷりのチリパウダーとスリランカのカレー。はい、はい、とてもスパイシーな香りとともにチキンカレーが完成しました。とここで近藤さんはお仕事へ。仕事中なんでちょっと失礼します。ラハニさんの友人とヨシエさんも加わり、賑やかにランチタイム。3本ぐらいを使って、親指でこう押し出すように口に入れるんです。こう、こんな感じ？はい、OK。いただきます。うん。おいしい。辛い。懐かしさを感じる昔ながらの街並み。温かい人情に触れた別府市亀川商店街からのランシオンのでした。舐めるようなしてああ、よかったです。辛くなかったですか？辛かった。でもすごいスリランカカレーが美味しくて、でも一番辛いよね。スパイシーだよね。ザインディアカレーよりもね。でもね、醤油を使ってるよね。本当料理？インスリランカでも言うソイソース。サムタイ。本当？本当。スリランカで醤油を使ってる。へー。スリランカ、カツオ節とか。カツオ節っていうのは分からないよね。あ、ほんと？お疲れ様でした。ごちそうさん。ユーズがやってつないよ。ありがとうございました。わー、すごかったです。もう、じゃあ大丈夫、こっちの子はいいですね、インタビュー。はい、どうもありがとうございます。またすごい、すごい、わー、サンキュー、はい、ね、日本の夫って言ってましたもんね。日本、
お父さんで夫これとか彼が怒るよね夫って言ったらこれです。トーキンホールサインホーサイはいそのホーサイありがとうございました、ありがとうございました、はい、来週の水曜日はい、夜7時からはい、はい、見てくださいはいじゃあ OK かな